はい、では今から、筋トレの実践の方に入ります。皆さんワクワクしているようですね。はい、ヨガマットを引いてやりますよ。はい、どんなことをやるのでしょうか。はい、トレーナーの先生方も今日は遠くから来てくれているので、今からトレーナーの、実践として経験としてやっていきます。すごい高いですよね。